にちは、長野インタレントと申します。カフェ144の赤羽と言います。よろしくお願いします。今、長野県は松本市に来ております。カフェ、今おっしゃいましたようにカフェ144というカフェのご店主に来ていただいております。なんか後ろの方にこう映ってますけども、プラモデルっていうんですか、はい、なんていうんですか、これは、はい、プラモデル、まあ主にこの辺に置いてあるのはガンプラっていうガンダムのプラモデルをメインにこの辺は置いてあります。ガンダムがたくさんありますね。ガンダムがっていうか、まあ、ガンダムのシリーズに出てくるモビルスーツっていう名前のロボットなんですけど、それがまあ、並べてあります。なるほど。このカフェ144と読みするんですかね、はい、はどんなコンセプトなんでしょうか。はい、あ、コンセプト自体は、はい、もともと私自身がものづくりがすごい好きで、はいはいはい、なんかものづくりをテーマに人がこう集まって来られるような場ができたらいいなというふうに考えていたんですけど、はい、まあ、それだと結構ぼんやりしちゃうので、ぐっとこのプラモデルっていうものに絞って、ちょっとカフェとしてやってみようかなと思った次第です。ということはご主人がそのガンダムが大好きだってことでしょうか。そうですね、まあ、ガンダムっていうかそのプラモデルを作ること、うん、まあ、特にガンプラは割と好きでいっぱい作ってるってことです。なるほど。その、まあ、コレクションをこう展示してあるわけですよね。はい、まあ、ここはまあ、カフェというように、まあ、喫茶店ではあるんですけども、はい、そのなんか特別になんか特徴的なことがあるってお聞きしたんですけど。あ、まあ今日は、まだ始まってすぐですので、はいはい、自分のプラモデルだけを飾ってるんですが、はいはい、今後なんですけど来ていただくお客様の、プラモデルをぜひ何らかのテーマ設定をしながら展示をしたり、あるいはコンペティションをしたりしようかなというふうに今考えています。なんかプラモデルをここへ来て作ってもいいっていうのをお聞きしたんですけど。あ、そうですね。あとは、ここでも作れますし、はい、あと少し塗装とかすると匂いとかが出ますので、はいはいはい、そういった場所はまたちょっと別室を今準備中でして、そちらの方でできるようにこの同じ敷地内ではあるんですか。カフェの、中です。すごい、はい、今プラモデルって言うとなんかどこで売ってるのかなっていうようなイメージがあるんですけど。あ、でもまあプラモデルは普通にプラモデル屋さん松本も何軒もまだありまして売ってますので、ぜひ購入して、うちはプラモデルの販売はしてないので。なるほど。お店で買ってきて作っていただければと思います。今おすすめなのは何かありますでしょうか。どうですかね、もちろんなんていうかな、ガンプラの中では一番新しい、はい、水星の魔女っていうシリーズが今出てるんですけど、こちらのすごい人気で、実はお店行ってもなかなか売ってないので、あんまりこうなんていうかな、こう情報に流されずにご自身が好きなものを作るのが一番じゃないかなって思ってますけど。プラモデルのこう魅力っていうのはどんなところにあるんですか。あれですかね、誰が作っても、はい、組み立てられる手軽さと、あとハマるとこう自分なりのアレンジがいかようにもできるっていう、その楽しさ、奥深さだと思います。なるほど。今のところはプレイオープンということだと思うんですけども、はい、グランドオープンいつになるんでしょうか。今、12月22日を予定していて、まあ、その頃には、もう少しメニューを増やしたり、まあ、できたらその今話をしたプラモデルを作る専用のスペースの方もオープンさせたいと思っています。なるほど。お茶を飲みながらプラモデルを作るスペースということなんでしょうか。はい、その通りです。ぜひ夢に向かって頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。